タート。すごい、内藤さん、これが噂のステロイド疑惑167.5キロですね。Yes, I do. そうです。これが167.5キロ。おい、ウリタ、上げてるぞ、毎日。ウリタ見てるか。見てるか。試合、とことん打っちゃうぞ。俺は負けねえから。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、ウリタ純氏に最後一言お願いします。アウトローの戦い、決着つけようぜ。楽しみにしてるぜ。イエス。ありがとうございます。